おうおう、気をつけて降りるんだぞ俺たち。なんか今年大きくなってもあんまり葉っぱが虫に食われてない感じがするな。わさびの葉っぱよ。いい匂いだ。うわ出そうだけどな、ここはダメなのかな。ここはいそうな感じ。今まで一番いそうだと。バレた。今切り返した時だな。そうしまった。イワナだったな。でかかったな今の。いやいたな。残念。しまった。いやうわー、大きかったな今の。あれな、そうなんだよね。竿を切り返す瞬間ちょっとバレやすいっちゃバレやすいな。しまった。ちょっとミスだな。結構活性高く追ってきたぞ。まだいる。来てるかな。ちょっともうちょっと粘りたいな。これ出たな今。ど真ん中のラインだけ。誰かが失敗した。わかんねえな。毛針かな。これはもう回収。バレた。ちっちゃいな今の。ちっちゃいヤマメかな、感触的には。イワナだ、イワナ。またなんだよ。あれおかしいな。どうした。うわ痛恨2発目。いやちょっとあららららら。今そのかかってんのかどうかちょっと分かんなかったから、かかってたって感じだったな。よっしゃ、これは大きいな。これは大きいな。
大きいの釣れた。重たい。重たいよ。太いの。さっきね、1個目にバラしたのが結構大きかったと思うんだけど、これもまた大きい。立派ないい穴だ。すごい。これはいいね。かっこいいな、こいつは。かっこいい罠。ここはいいポイントだな。お、ヤマメ。いいね。オッケー。うい。うわ、怖え。おう。balas na yun, balas na yun. Balas na yun. Okay.あの鳥はかわいいな。かわいい動きが動きがかわいい。かわいい動きが動きがかわいい。伸びちゃってるのね。こういうところ後から出たところ、これ十分美味しいのでね。腕は手がやにるな。腕やにがすげえ。
バレたか。おっくりした。はあね、うど。一時流行ったど根性うど的な感じだよね。生命力強いね、うどは。壁から手というか。